welterweight championship of the world. Sanctioned by the Nevada State Athletic Commission, Chairman Dr. Elias Ghanem, Commissioners Glenn Carano, Lorenzo Fertitta, Dr. Luther Mack, and Dr. James Nade, Executive Director Mark Ratner, Physicians at Ringside, Chief Physician Dr. Flip Homansky, Attending Physicians Dr. James Wishgain, Dr. William Berliner, and Dr. Margaret Goodman, Timekeepers at the bell and counting for the knockdown, seconds will be Al Bicek and Mike Lachella. This bout is also sanctioned by the World Boxing Council, WBC President Jose Suleiman, Supervisor at Ringside Peter Naktani. The three judges scoring this bout on a 10-point must system will be Anek Hangtongkam, John Keane, and Daniel Vanderveelde. And when the bell rings, your referee, working for the 152nd time in a world title bout, Richard Steele. And now, the officials are ready. The fighters are ready. Are you ready? Damas y caballeros, están listos. From the site where legends are made, Caesar's Palace, Las Vegas, Nevada, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing red, green, and white. He weighs 144.5 pounds. His professional record, 104 bouts, 100 victories. 84 of those by knockout. He has only 2 losses with 2 draws. Tonight, he comes to the ring with 2 things on his mind. Revenge and victory that will return him to glory. Here is the challenger, a 6-time champion in 3 divisions, the former super featherweight world champion, former lightweight world champion, and former super lightweight champion of the world, Damas y Caballeros de Culiacán, Mexico, Julio César Chávez. 挑戦者, Julio César Chávez です。キャッチフレーズ通りの究極のリベンジになりますか、どうでしょうか。Fighting out of the red corner, wearing red, white, and blue, and weighing 146.5 pounds. He captured Olympic gold in 1992, and now, as a professional, he is a 4-time world champion with a perfect record of 28 consecutive victories, scoring 23 knockouts along the way without a loss. Tonight, he plans only victory and his ongoing march to boxing history. Ladies and gentlemen, from East LA, presenting the former junior lightweight world champion, the former lightweight world champion, the former super lightweight world champion, and reigning, defending, and undefeated WBC welterweight champion of the world, El Niño de Oro, the Golden Boy, Oscar. オスカー・デラホーヤ、再びメキシコのヒーローを倒し5度目の防衛になりますか。 WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチ、アメリカ・ネバダ州ラスベガス、トーマス&マックセンター、超満員です。18,500人の観衆が見つめます。さあ、レフリーはリチャード・スティール。この世界戦152回目のレベリングということになります。 Okay. Many times before. The rules and regulations still remain the same.And I will enforce them. いつものようにデラホーヤは視線を合わせようとしません。さあ、浜さん、はい、直前のワンポイントお願いします。今度はチャベスが緊急して、まず最初に攻めきれるとこの試合分からないですね。立ち上がりですね、はい、さあ、ブリオセサールチャベス、最初に攻め込んでいくことができますでしょうか。一方、オスカーデラホーヤ、大きく息を吐き出しました。 WBC 世界ウェルター級タイトルマッチ、デラホーヤ、チャベス、2が間もなくゴングです。今試合が始まりました。第1戦から2年と3ヶ月半が過ぎています。
から再び両者がリング上でグローブを相まみえます。やっぱりデラホーヤとすればチャベスに攻めさせないために後ろには下がらないようにしてますよね。はい、アカルトランクス、フリオス・シャーチャベス、そして一方白と青を基調としましたオスカー・デラホーヤ、これだけの距離があります。2人の身長差は 8.9 センチ、リーチの差は 12.7 センチあります。いずれもデラホーヤ、津波のような大歓声です。トーマーサンドバックセンター痛く出していきました。先にチャンピオンです、デラホーヤ。十分チャベスは距離を置いています。じりじりと詰めていきます。デラホーヤ詰めていきます。以上に懐は深いんでしょう、デラホーヤ。なるほどね、はい、オスカー・デラホーヤ4階級制覇しています。一方のフリオス・サーチャベスも3階級制覇、この試合に勝ちますと4階級ということになります。かつて一度ファーム・ウィッカーに挑んだことがありましたフリオス・サーチャベス、しかしその試合でタイトルを手に入れることはできませんでした。フリオス・サーチャベスです。アッパーから連打します。アンドスピード、このスピードです。チャベスもよく見てますよ。はい、オスカー・デラホーヤはいつものようにまた言っています。第一戦からはまた自分は力もつけたし、それからスピードもアップしていると言っています。選手的にも成長したんだと言っています、オスカー・デラホーヤ。まあそのことも事実でしょうね。一方のチャベスも今回かなり気合が入っています。この体を見れば浜さん分かりますよね。やっぱり絞りましたね、自分の一番動きやすい体重まで絞ったと言えるんじゃないですか。はい、ここ最近は、彼のキャリアの中で晩年に差し掛かっているとも言っていいと思いますが、この最近は、顔面をカットするケースが多くなってきています。フリオス・サーチャベス、それを危惧する評論家のコメントもあります。あと左入ってくるところ左を打ちました。おっと、これは調子をします。もう一度まりました。まもなく第一ラウンドが終了しようという時間帯になってきました。あと15秒です。あと10秒切ります。プレッシャーをかけます。ラオウヤ、このゴングです。第一ラウンド終了しました。WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチ、オスカー・デラホーヤ対フリオス・サール・チャベス、第1ラウンド終了です。さあ小泉さん、1ラウンド目はですね、はい、オスカー・デラホーヤの方がその構成を取ってましたよね。はい、まあ左フックなんかそのクリーヒットもありましたから、デラホーヤの10対9ですね。10対9、はい、デラホーヤ。浜さん、これ日本式の採点ですかね。日本で普通やってるのは1対10なんですけどね、はい、デラホーヤのプレッシャーを取って、デラホーヤの10対9ですね。そうですか、はい。オスカー・デラホーヤに続き今度はフリオス・サール・チャベス、カメラが捉えています。トレーナーはかつて組んでいましたロムロ・ヒラルテトレーナーが入ってきています。タイトルを取る前にこの人と組んでいたということであります。そうですね、今 IBF のフェザー級チャンピオンのマヌエル・メディナのトレーナーでもありますね。はい、かつての仲間をコーナーに呼び戻しまして、フリオス・サール・チャベスこの一戦にかけています。さあ第2ラウンドです。飛び出していきました両者。オスカー・デラホーヤ今年の初めに左の手首を故障していますが、そのため前回の防衛戦シャラパンティエ戦は2月から6月に伸びています、ずれ込んでいます。しかしこの影響はもう全くないと言われています。オスカー・デラホーヤ、実は浜田さん、シャラパンティエを全く寄せつけず粉砕しましたからね。そうですね、本当にシャラパンティエ何にもできなかったんですね。あれが証明したと言ってもいいわけです。オスカー・デラホーヤ、おっと、左ビーですね、調子はいいですよ。チャベス入っていきます。このがっちりした体格、それを生かしまして中に入っていきます。頑丈であります。チャベス調子いいですよ。入っていきます。鉄の意志、そして勇気、そしてなんといってもレクシングキャリア、右のストレート、チャベス調子いいですよ。インサイドから打ちました。チャベス鉄壁のブロック、フリオス・サール・チャベス、そういったものを引き下げて
このオスカー・デラ・ホーヤに再び向かっていきます。なんといってもこの鉄の顎、がっちりした下、この顎を持っています。腕を支えるチャラス、果たしてどういう結果になるんでしょうか。デラ・ホーヤがオッズ的には有利と出ていますが、それは分かりません。オッズはですね、最初11対1だったんですけどね、その8対1、7対1、そして試合当日はですね、5対1まで縮まりましたね。そうですね、ぐんぐんと差が縮まってきました。もちろんフリオセサールチャベス、まだまだ頑張ってくれと、そういった期待するオッズの傾向でもありましょう。それからやっぱり、なんと言いましょう、この試合にかける見つめる選手のお客さんの熱い視線というものを感じます。 WBC 世界ウォーター級のタイトルマッチ、リング中央と速い動きを見せます。デラ・ホーヤ右です。デラ・ホーヤも速いですね。さあデラ・ホーヤ飛びパンチを出します。両方調子いいですよ。チャラスも入っていきます。両方調子いいですよ。ドンプッシュ、ドンプッシュ。ミナッパー、これはブロックしました。デラ・ホーヤ右を出します。ラインはパンチを流します。チャラス入っていきます。だんだん詰めてきましたね、距離詰めてきましたね。第1ラウンドとは打って変わりまして、距離を詰めてきました。チャラス、そこで入るときに気をつけるのはやっぱりデラホイの右アッパー、左アッパー、下からの使い切るのは気づけなきゃいけないですね。逆にデラホイは気をつけるべきはチャベスのいきなり来る右です。あの右ですよ ね、 このラウンドよく当たってますもんね。バックしました。届きませんでした。チャベス向かった、左アッパー、またアッパー、右クロス、クロス、左を返しました。チャベス、いやデラホイヤ、キープマン、キープマン、ボファイヤー、ゴングです。第2ラウンド終了です。皆さん、このラウンドどうでしょう。私は10対9、チャベスのラウンドです。はい、小泉さん。私も10対9、チャベスですね。このラウンドはダイレクトに持っていく、その右がよくヒットしましたね。ちょっとデラ・ホーヤはですね、強くすぎるように思いますね。チャベスのあの右をちょっと警戒してですね、距離を取るかですね、体を振るか、ブロックするかした方がいいですね。小泉さん、これはちょっと腫れてるんですかね。かもしれませんね。抑えてますね、前のところです。いや、切れてるんですかね、あれ。やはりチャベスのこの皮膚は切れやすくなっているんでしょうか。確かにこのキャリアの中、最近は顔を切るケースが増えてきています。一方、オスカデラホーヤ、ご覧のように綺麗な表情をしています。血が流れたところはちょっと見えなかったですけどね。そうですよね。さあ、第3ラウンドです。 WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチ入っていきます。チャベスは同じように距離を詰めてきました。距離は1ラウンド目よりも2ラウンド目詰まって、そして3ラウンド目まだ詰まってますよ。ええ、第2ラウンドと一緒です。大きく振っていた、これを向かいました。アッパー系、下が突き上げました。おー、ダウンドロブロがちょっと振りた、ロブロアピールします。デラホーヤ、しかしリチャード・スティールはどうする。周囲だけです。周囲だけのようです。これは大きなブーイング。デラホーヤファンはブーイングを浴びせます。周囲だけです。お互いに、いや、仮にズビ引っかかったとしても、この一発だけで減点することはないと思いますよ。はい、お互いにグローブを合わせました。確認し合いました。まあ、いつもよりデラホーヤちょっとエキサイトしてる面がありますね。逆にまあ気が入ってるのかもしれませんけどね。デラホーヤはいつになくコメントも割と荒々しいコメントを出しています。チャベスは潔くないと、前回の試合左目尻のカットのせいにしていると、自分に対して全く敬意を示していないではないかと言っています。自分は勝ったのに相手は示してくれない、そういったことがかなり不満のようであります。オスカーデラホーヤ、お願いします。回っていきます。第3ラウンド、動きが徐々にアグレッシブ、激しくなってきています。チャベスも調子いいですよ。オスカーデラホーヤは1ラウンドからアグレッシブに攻めると言っていましたが、それとは若干違ったような感じにはなってきていますが、この3ラウンドに来ましてヒートアップしてきました。いや、1ラウンド目攻めるというよりも、はい、チャベスを入らせないようにしたんですね、1ラウンド目は。なるほどね。2ラウンド目だんだん距離が詰まってきて、だんだんチャベスが攻めてきたということですね。今出てきます、オスカー・デラ・ホーヤ。今回はチャベスの最後のメジャーイベントだということをチャベス自身がよく分かっているはずだと言っています。
この試合後彼に引退することを勧めると言っていますが、右当たった。デラホーヤ下がっていきます。今スウェイバックしましたけど、あの右はいい右ですね、まっすぐ出ましたね。チャンスのテツの顎、この顎を捉えます。まあ確かに顎は強いんですけど、目当てに切るのは心配ですね。そうですね、ボクシング評論家の中では第一戦と同じような結末を迎えるのではないか、こういった危惧も生まれています。中身チャンスも下がります。チャベスが第一戦このデラホヤに対して敬意を表さなかったのは、なぜならばそれに値する試合ではなかったからとこう言っています。今回は俺を打ち倒したら敬意を表する、その代わり俺が勝ったら相手も俺に対して敬意を表してほしいと、チャベスはそういったコメントをしていました。第3ラウンド間もなく終了します。おっと、おっと、今左ですか。左チャベスですね。デラホーヤ力んでますね。あ、第3ラウンド終了しました。これローブローのところですか。これですね、これですね、これですね、はい、ただ最後のパンチはですね、自分がミスブローした面もありますね、うん、やはりかなり低いですね。さて採点はどうでしょうか。まず私はデラホーヤのポイントにしますね。はい、浜田さん、私もデラホーヤのポイントです。はい、やはり多分ですね、2ラウンド目終わってセコンドに言われたんだと思いますね。もっと距離を保って戦いということでですね、3ラウンド目は距離を取りながらですね、左をよく出して戦いましたね。ただチャベスもですね、左フックヒットしましたよね。ありましたね。でダイレクトに持っていくパンチがですね、結構ヒットするんですよね。さあ第4ラウンドです。オスカー・デラホーヤはほとんど椅子には腰掛けなかったようです。一方対照的にブリオス・サーチ・チャベス、どっしりと腰を落としましてじっとデラホーヤをにらみつけていました。第4ラウンドスタートしました。 WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチです。ブリオス・サーチ・チャベスはメキシコ人、一方オスカー・デラホーヤはアメリカ人でありますが、メキシカンの血が流れています。9月16日がメキシコの独立記念日でありました。まあ、そのウィークということもありまして、このメキシコ系の方々にとりましては非常に熱い週ということになっています。その中この究極のタイトルマッチ、究極のリベンジと銘打たれましたタイトルマッチが行われています。左です。おそらくヘビー級を除けばペーパービューの興行としてはこの試合が一番だろうというコメントも出されています。デラホーヤ左を押しました。両方調子いいですよ。ただデラホーヤも左フック返したんですね。返してますね。デラホーヤ素早くチャベスも入っていきました。これに対応していますデラホーヤです。ただ今日のデラホーヤはチャベスの右ちょっと食いがちですね。はいはい、今度はデラホーヤから距離を進めていきました。オスカーデラホーヤ、チャベスのコンディションがいいということについてこれは喜ばしいことだと言っています。おっと入れ替わります。押しところを入れ替えました。またリングの中央に帰ってきます。小刻みに上体を振りながら入ってきた、いいリズムですね。チャベスいいリズムですね。チャベスとしてはデラホーヤの左アッパーをちょっと警戒したいですね。はい、あれでこの前のパトリック・シャルパンチェもノックアウトしてますからね。第4ラウンド1分を切りました。デラホーヤサイドについているベテランのギル・フランシートレーナーは、まあ、アドバイザーという形で入っているんですが、オスカーはあれから第一戦からまた成長したがチャベスはしていないではないと、こういったことを挙げて両者を比較していました。ボディブロー2つ3つ、まあ、今のはブロックしてますね。はい、どんどん入ってきます。ステップアップします。オスカー・デラホーヤ、チャベスはスピードがかなりあります。入ってくるスピードがあります。チャベス、デラホーヤはもちろん速いですけどチャベスも調子いいですよ。右左いずれも当たっていません。空を切りました。インサイドからストレート、オスカー・デラホーヤ
ショートレンジから右を少し返します。ロングです。第4ラウンド終了しました。このラウンドは文句ないでしょう。デラホーヤのラウンドですね。チャベスはほとんど有効打出していませんからね。はい、浜さん、私もデラホーヤのラウンドです。向こうからチャック・ボダックが切りを吹きかけています。デラホーヤコーナーです。ロベルト・アルカサールトレーナー、それからギル・クランシートレーナー2人がついていますが、指示を与えているのがロベルト・アルカサールトレーナーです。対照的にこちらは静かです。チャベスは切ってはないと思いますね。ですね、はい、リオセサールチャベス、第一戦でこのデラホーヤに敗れてからの戦績は4勝して1引き分けです。入っていきます。チャベスから行きました。またまた行きました。1引き分けというのは3月7日メキシコシティでミゲル・アンヘル・ゴンサレスと引き分けています。この時は140パウンドつまりスーパーライト級のタイトルマッチでありました。やり出します。今回はウェルター級のタイトルマッチ、 WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチ、オスカー・デラホーヤ5度目の防衛戦。バッティング気をつけてほしいですね、1戦目があんな形で終わりましたからね。デラホーヤもカットだけでは今回は勝ちたくないと言っています。ノックアウトするんだと言い切っていますが、そのラウンドも具体的に7ラウンドあるいは8ラウンドと言っています。どうしてその7、8なんだというと、早すぎるとファンに申し訳ないと、納得いく長さの試合を見せたいんだと言っています。それをコメントできるだけのオスカー・デラホーヤには自信があるわけです。こんなんでチャベスいいですよ。続かれ入ってきます。それは届きませんでした。デラホーヤも早くこの足折り変えまして場所を動かしています。チャベスがじりじりと首を絞めます。やり出します。今日のチャベスはスピードがあるんで、もっと左出せば当たりますね。いきなり左フックから入るところあるんですけど、はい、左のまっすぐから打つと当たりやすいですよ。なるほど、はい、もっと入りやすくなるんですね、今少し頭が当たりました。お互いに気をつけた。おっと左飛び込みながら左ショートで持っていきます。持ち上げてきました。この試合のために気合を、まあ、入れる意味も一つあるんでしょうけれども、髪を短くしてきました。フリオスサールチャベス、チャベス本人だけではありません。チャベス陣営はほとんどの方が髪の毛を短くしてきています。お互い左、この辺り浜田どうですか。いやデラホーヤも調子いいです ね相変わらずこの左速いですよね。うん、両方スピードありますからね。当たりません。デレッパーです。あのパンチですね。チャベスが警戒すべきは、これはブロックしています。体をどんと当たりました。チャベスはこれ前に出て、相手をデラホーヤをコーナーロープに詰められるといいですね。そうするといつものチャベスのしつこさが出てきますからね。スピードを利用します。このラウンドはちょっとデラホーヤも入られてますよ。一旦後ろに引きました。そしてもう一回構え直します。会社を立て直す。これレフェリーが間に割って入りました。はい、このスタンディングオベーション。私はこのラウンドはデラホーヤですね。デラホーヤ、はい、軽いパンチでアウトボクシングしたと思います。私はチャベスの実体9です。お二方割れました。やはり左の反面、特に前のあたりを押さえて目の下を壊しています。まだ切ってはないんですけれど、あそこ前ラウンドちょっと心配箇所なんでしょうかね。そうですね、踏み傷があるんじゃないですかね。
確か前回切ったのはこちらの左の方ですよね。左切りました、左もっと使っていけってチャベスに言われてましたよね。はい、さあ第6ラウンドです。オスカーデラホーヤ対フリューサスアルチャベス、前のラウンドからですねアウトボクシングするようになりましたね、デラホーヤがですね、はい、1,2,3 ぐらいはですねちょっと強気で硬かったんですけどね、前のラウンドは軽いパンチでアウトボクシングしてますね。調子いいですよ。今リングサイドからですね情報がありまして、少し若干ではありますが切れてるということですね、チャベスの方は。あ、なるほどね、やっぱ古傷あるかもしれないですね、あそこ左の前のあたりですけども念入りにコーナーチェックしていました。血流れなければいいんですけどね、流れるところ目にでも入ると本当に力半分しか出ないですから。そうですよね、自ら入っていきます。チャベス、ちょっとこのラウンドは距離が詰まってきてますね。デラホヤの左手がですねちょっと前突き出してチャベスに入るな入るなっていうガードだったですよね、このラウンドはちょっと左手引いてますからチャベスが入りやすくなってますね、肩を合わせます。ちょうどデラホヤこのラウンドは中途半端ですよ、デラホヤ中途半端ですよ、はい、打つべきか離れるべきか中途半端ですよ、あのデラホヤ、はい、打ってきました、ボディを打ちました、デラホヤ、チャベスのボディ、チャベスはここでもう少し、打っておきたいですね、ちょうどデラホヤが迷ってますからね、まだ出血は流れてきてませんね、流れては来ていません。どうしたんでしょうね、意図的にやってるんですかね、デラホヤはその接近戦を、デラホヤ迷ってる時ですから、はい、ここはもっと打っておきたいですね。立ち上がり力みを感じさせましたオスカーデラホーヤ、この中盤に来ましてこの接近戦ちょっと中途半端な戦いぶりになっています。アッパーを打ち込むためにですね接近戦でもその自分は負けないんだっていうところを見せたいためにですね接近してるのかも分かりませんし、ボディブロー2つ、やるか右返します、チャンスを返す、やるか右、デラホーヤ、これは空振りです、ダッキングかわしています、チャベス、左ラッパーです、これは気付けんといけない感じで、ガードを前に出しました、潜り込む瞬間の左ラッパ ー、 あー、これは気付けんといけないですね、ガードを前に出しました、チャベス、ボディを盛んに打っていきます、チャベスです、左当たった、今の左打っても左、またアッパー、このアッパーが先ほどヒットしています、そして左フックを当てるためにあえて接近戦に挑んだんですかね、このラウンドもですね、あの左アッパー、そしてその後に左フックもヒットしましたね、だから私はチャベスのポイントに、あ、失礼、あのデラホーヤのポイントですね、チャンピオンデラホーヤ、はい、私もデラホーヤのポイントです。そうですか、はい、こちらがデラホーヤコーナーです。あー、セコンド言われてますね、あまりも接近戦でその前とどまるなと、もっとボクシングアラウンドって言って動いてボクシングしろって言って言われてますね。第6ラウンドはおーっと、このラウンド調子良かったんですけど ね、 そうですね、 これはやっぱり気づけんって感じですね、アッパーはデラホーヤも相手の距離で戦いました、接近戦を転びました、しかしコーナーからは逆のご指示が出ています。第7ラウンド、いや失礼、第8ラウンドです、7ラウンドですね、ラウンドですよね、今ね、今間違いですね、今スーパーが打ち終えた、いました、第7ラウンドです、第7ラウンドです、 WBC 世界ウェルター級のタイトルマッチです。やりまたボックスをします、距離を取ります、オスカーデラホーヤコーナーの指示に従います。さあチャベスは今度はどうしますか、デラホーヤ出てきました、ちょうど今、デラホーヤが踏ん張って強く打つパンチの構えしてるんで、それで距離今チャベスから離れてるんですね、今は不用意に入るとやっぱり強いパンチ打ってきますからね、
さあチャベスが今度は出てきます。ホールディングをチェックしています。これは綺麗に中に入りました。リチャード・スティールレフリーです。まっすぐ入ってきますチャベス。まあ12回戦で6ラウンド終わりまして、このラウンドから後半ですよね、はい、チャベスがいつ仕掛けてくるかですね。だから試合を後半勝負に持ち込もうと考えているのかも分かりません、チャベスは、はい。さあ調子はいいんですけど、左のまっすぐもっと出してみると当たりますけどね。ボディーオート3つ、最後左を突き上げました。デラホーヤです。スピードを生かしてボディー攻撃、そして最後は顎に持っていきました。オスカーデラホーヤ。チャベスも相変わらずじりじりといつものすり足で追いかけていきます。右のクロス若干下がったか、また入ってきます。チャベスの追い足が速くなってきました。それはロープに詰められるといいんですけどね。リノスレト、リノスレト、チャベス。いや、今のはバックステップしてますか、はい、当たりは浅いですね。左ボディへ。デラホーヤ。ガードの上です。残り50秒切りました。第7ラウンド。今度は右ラッパー、デラホーヤです。ちょっと右手を落としてですね、殺してはいますけどヒットしましたね、はい、ちょっと上から抑え込むような格好になりました。チャベス、これをすぐ振りほどきます。デラホーヤ、シャープな左のリードブロー、こう捉えています。左、場所を移動していきます。3、4発の数の速さ、スピードの速さだとデラホーヤ1枚上ですかね。そうですね。第7ラウンド終了しました。このラウンドもチャンピオンのデラホーヤのポイントですね。浜さん、私もデラホーヤの10対9です。あ、そうですか。まとめ打ちのスピードっていうのはやはりデラホーヤありますね、まあ、ハンドスピード、まあ、手のスピードがありますよね。ちょっと右の目の上も傷をつけたんじゃないでしょうか。先ほどがちょっとなんとなく気になってはいましたけれども、両眉が抑え込まれています。まだ流れてくるまでにはなっていませんけれども、カットしたようです。一方デラホーヤは先ほどのラウンドは腰をかけたんですが、このラウンドまた立ち上がりました。第7ラウンドまで進んできています。オスカーデラホーヤ、フリオスサーズチャベスのリマッチ、まあ、チャベスの方のセコンドはですね、ロングを切られてですけれど、はい、もっとインサイドから打てと言ってますね、はい、チャベスその通りインサイド、相手の深い懐に潜り込んできます。デラホーヤ陣営の方はですね、さっきのラウンドの戦法でいいんだっていうような感じだったですね、今度は左のアッパーを切り替えます。またアッパー、左アッパー、このアッパーは気づけないですね。とにかくスピードがあります。クリーンヒットはしていません。しかしこのスピード、ちょうどあのチャベスが低く入ろうとしたところをアッパー来ますから、なかなか あれは邪魔になりますよ、今度はチャベスが行きます。上ほど来ました。デラホーヤが頭を下げる、オンとチャベスアッパー、チャベスアッパー、一回離します。デラホーヤチャンピオン、このラウンドあたり7ラウンド8ラウンドあたりで KO すると公言していましたオスカーデラホーヤですが、そのラウンドはどうでしょうか。まもなく2分が経過しようというところです。デラホーヤチャベスが打ってくるところ、チャベスの体を起こそうとして低く来てるんですけどね、はい、そうするとチャベスもう少し打ってると、デラホーヤズルズルいってしまうところありますから、はい、あ、接近戦に応じてますね。またショートレンジになりましたね。またこの距離での打ち合いになります。
この距離だったらチャベスは、はい、もう少しペース上げてみることですね。右から右のクロス、うん、ショートのパンチをやってくる。チャベスいいですよ、チャベスいいですよ、チャベスの距離になりました。チャベスいいですよ、頭が合います。もう少し、ピッチャー上げられるといいんですけどね、ブロックされます。やれパー、こすった、頭が合っています。この距離はチャベス、ない。デラホヤ左、デラホヤのパンチのスピードもあるんで、なかなかチャベスもペース上げられないんでね、頭渡っています。ただこの距離はいいですよ、この距離はいいですよ。また頭が当たります。チャベスのカットが心配です。チャベスが頭を持ってきます。残り20秒、一回離れました。またこの距離での打ち合いになります。ちょっと打ち続かれましたね、はい、ちょっと打ち続かれましたね、チャベスは。あーパン、デラホヤボーです。真ん中の攻撃だと、ゴングゴング、ゴンが鳴っています。ゴンが鳴っています。最後ゴングの終了間際、ゴングが鳴る間際に、アッパーが入っています。デラホヤ興奮しています。あ、しかし今ようやくちょっと落ち着けということで、アルカサールがデラホヤを歩かしました。あ、口の中をカットしています。チャベス、あ、口切りましたが、アッパー当たったですかね。ショートレンジの打ち合いがずっと続いていました。またドクターフリップマンスキー叩き込んでいます。まず採点しましょう、はいはい、今のラウンドはですね、その数ではですねチャベスですね。ところがですね、そのパンチの効果を取るとですね、デラホヤですね、今のラウンドはちょっと難しいと思うんですよね。チャベスはもう打ちっぱなしですよ。ところがこれ随所にですね、この左アッパー、そして最後ゴング間際の、あっと、そこですね、試合終了です。口の中、何か思った以上に切れたんですかね。オスカー・デラホーヤ、再びメキシコのヒーローを倒しました。5度目の防衛です。勝浦もせっかくいい調子かと思った時に急に失速しましたからね。やっぱり何か顎を痛めたか何かやったかもしれないですね。ブリオセサール・チャベス、今回もデラホーヤに敗れました。究極のリベンジならず。沈みゆくメキシコの太陽は9ラウンド目を迎えることがありませんでした。オスカー・デラホヤも若干目の周り腫れが見られます。そうですね、左目の今まあ抑えてたとこですね。まあ前世紀のチャベスだと8ラウンド目あれだけ接近して打ってたらもっと加速つくんですけどね、はい、逆に失速しましたね。ショートレンジの打ち合いが8ラウンド目ありました。これはまさにチャベスの距離での戦いだったんですけれども、そこの中の打ち合いで口の中をだいぶカットしたようであります。それが果たしてこのストップの原因かどうかはまだ分かりません。しかし試合は終了しました。エンスウェルって呼んでますね。エンスウェル当ててくれて冷やしてくれと、はい、あ、確かにどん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 見る間に膨れてきました。口の中を見てもらってますね。まあこの試合ですね、デラホーヤがですね接近戦に挑んできましたね、チャベスの得意な、あ、これゴングマグマの左ナッパーの攻防であります。はい、接近戦がありましたというのはですね、やはりチャベスはブロッキングがうまいんでですね、そのロングレンジからのパンチってなかなかいいパンチが当たらないと、やはり当たるのはインサイドからのですね、左アッパーであり右アッパーであるということでですね、やっぱり戦いながらやっぱり接近した方が自分のいいパンチ当たるということでですね、8ラウンド目ひょっとするとセコンドの指示
に反してですね自分で接近戦になるのかも分かりませんけどね。なんか8ラウンド目終わってロバート・アルカサーラチーフセカンド怒ってましたよね、もっと冷静にやれっていうことで、ところが結果的にはあれが有効だったんですね。まあ、野球でもよくあるじゃないですか、バント その指示をしたんですけど、それでバッターはホームラン打ってしまった、はいはい、結果的にはですね、あの接近戦のアタックでチャベスが傷ついてギブアップしましたね。The Challengers Corner advised referee Richard Steele that he was unable to continue. The end comes at the end of round number 8. The winner by knockout victory and still the defending and reigning undefeated WBC welterweight champion of the world, El Niño de Oro, the Golden Boy, Oscar De La Hoya. 8ラウンド終了 TKO 勝ちということになりました。まあこれは分からずも自分が言っていました7、8ラウンドで KO で勝つというのが。当たったわけですけれども的中全く当たったという形にはなりませんでした。ただですね、まあ、力強さといいですね、やはり中盤ですね、アウトボクシングした時はですねやはり軽いパンチでうまくまとめ打ちしてましたよね、はい、あ今ポイント出てますね、あっと消えてしまいました。ただですね、まあ、3者ともあのデラホエのですね、まあ、もちろんリードでしたね。そうですね、リング上ではデラホエのインタビューが始まるようです、インタビューが始まりましたらまた小泉さんにですね、聞いて訳してもらいたいと思います。おめでとうオスカー。まあこの再戦は君が望むような試合だったから。What we worked on, but, まあ思って全然だと思った通りの試合ではない。しかし私の方が強いことは示したと思う。まあ結果についてはどうだ。ともかく彼はその試合放棄した、降参したと。で試合後チャベスが言ったと。でチャベスはですね、You beat me、君の勝ちだって言った。まあ偉大なファイターチャベスをコーナーで試合放棄させた。これについてはどうか。まだ私をその評価してない人はいるけれど、私は偉大な選手を破ったんだ。まあ今日はその多くのミスをしたがジムに戻り再トレーニングするということですね。まあ、ちょっとこの試合その感情的になったんじゃないかと、まあ、ちょっと今日硬かった、リラックスしなかった、まあ、マスコミのプレッシャー硬くなった、それは認める、ジムに戻って鍛え直すってことですね。まあ君が顔面にパンチをかなり当ててもチャベスがその、まあ、目から出血しなかったことを驚いてないか。まあ確かに自分はジャブをそのよく強いジャブをついてたけど、彼がまあ出血しなかったことについては驚いてはいないってことね。まあチャベスは君が予想した以上力の予想した以上のものを出したか、発揮したかっていうね。まあチャベスはタフファイターだ。他の選手だったらですね、もっとひどい目にあっただろうけど、自分が相手ではそうはいかなかった。まあ、ともかくチャベスは絶好調だった。まあ、これから先、アイコーテをはじめとするあのトップの若い挑戦者に対戦期待しているが、どう思う？まあ、コーティーとの対戦待ち遠しい。まあ、彼は敬意を払うべきその強さです。まあ、